じゃあ今日はですね、アウトサイドパスですね。で、アウトサイドパスでもこういうふうに、この状態ですね、キャンピングポジションとかですけど、この状態からのパス2種類紹介します。で、しっかりこうそうですね、持って、こう肘を蹴られないように。で、こういうふうに、進行方向と、要はこっち向けると足が邪魔なので、必ずパス行く側と反対に足を向ける。そうすると、攻める方の隙間が空くんで、こっちですね。で、ここで腰と膝を押さえると、相手に袖持たれたりするんで、必ずプレッシャーをかける。そう、胸と胸を合わせるプレッシャーをかける。そうすると、こういうふうにフレーム肩に使ってくれるんで。で、相手が押し返してきたところで腰と膝をよく持つように。